今モンスターハンターワイルズベータテスト話題となってますが、この度 Steam 版のモンスターハンターワイルズほぼ必須のフレーム生成で、なんと入力遅延が発生することが話題となってます。こちらにつきましては、アクションゲームでは不利になってしまうことがすでに発覚済みでして、これはね、どうしたらいいんだってことが今言われてます。まあ、これどういうことかというと、こちらにですね、記載がされている通りなんですが、オープンベータテストが実施中の PC 版モンスターハンターワイルズ、パフォーマンスを向上させることがほぼほぼね、今回必須となってきていて、まあ、これっていうのがグラボのスペックにもよりますけど、ただ多くの方がグラボのスペックがですね、まあ適用していないというか、簡単に言うと 60fps を安定させることが結構難しくなってきておりますので、実質これがね必須となってきていると。もちろんこちらがね必要とされていない方もいるんですが、ただこれをね逆にオンにすると、ヌメヌメ動いてくれるんだけど致命的な入力遅延になるものがね発生しまして、これはね完全に想定外ではあるんですが、多分これ修正されることはないんじゃないかな。仕様上の問題だからさ、それだったらフレーム生成をオフにしろっていうお話になってくるから、多分生成オンにしてしまうと結局なんかここはね改善することが難しいので、結果入力遅延が発生することは、仕様上仕方ないところになってしまうのかなと思ってます。ただ一方で、校内のクエストであったりとか、これからねより難しいクエストがワイルズでは想定されておりますので、そういったところでこの入力遅延がですね、絶妙なタイミングで、自らが被弾してしまうことになったりとか、避けたと思ったけど避けられていないことになっていたりとか、逆に一発当てたぜと思っていたら、あれ当たってねえんだけど、みたいな、そういったね致命傷とかになる可能性も高いんじゃないかと。で、入力遅延が起こるということは、本来であれば敵の弱点をですね縛いたつもりが若干ずれて、あれみたいな、弱点攻撃したのに若干ずれてるんだけどっていう展開になったりとか、そういったことが予想されますので、例えばそのなんとなく戦ってるライトユーザーとか、特にねこういったところは考えていない方からすると、まあ関係はねそこまでない話ではあるんですけど、ただまあいわゆるそのプロハンとか、特にガチ勢であったりとか、そう呼ばれる方からすると死活問題というか、かなり重要なトピックスとなってますね。まあそのためですね、この入力遅延っていうのは特にそのアクションゲームとかでは致命傷になるわけですよ。まあ例えばこれがさ RPG であれば特に問題はないじゃないんですが、ただね本当に 0.1秒 0.2秒ずれるだけで全然状況が変わってしまう、こういったアクションゲームとかだととても問題なんですよね。まあそのためですね、これはちょっとまずいんじゃないかと。で、特にフレーム生成が必須になってくるような今作みたいなゲームであれば、よりね問題ではないかといったところが浮き彫りとなってきました。ただまあほとんどの方のグラボがねちょっと厳しい状況ではあるので、まあ相当ね高スペックのグラボじゃないと、まあ、フレーム生成ありでやらなければ、こちら FPS が安定しない状況なので、逆にねこのフレーム生成をしてしまうと、さっきも言った通り遅延が発生するので、まあ、結構厳しいんじゃないかなというところですね。まあそんな感じです。まあ遅延があることでね、やっぱりそのメリットがあるかっていうと、確実にメリットはないわけだから、デメリットはあってもこれはちょっとね、 FPS を落としてもフレームレートを落としてでもいいから、このフレーム生成機能ですね使わない方がいいんじゃないかってことが言われてます。ただそうなるとフレームレートがね安定しなくなるから、それはそれでねゲームに臨場感が出なくなったりとか、やりにくさっていうところも感じるかと思いますので、なんかこれもこれでね一長一短なところがあるんですよね。まあメリットもあればデメリットもあるみたいな。まあ普通の方からするとそんなに気にならない程度かなと思ってはいるんですが、ただ一方でやっぱりフレーム生成するとどうしても際どいところのタイミングとかがねずれてしまうので、まあモンスターハンターをやる上では結局なんかハンターユーザー側にとって不利になってしまいますので、
まあやっぱり避けた方がいいのかな、ここについては。ただフレーム生成をオンにすると劇的にこのフレームレートが改善することが分かっておりますので、まあ非常にこれ難しいよね。最適解っていうところがないというか。ただこれはね、カプコン側でどうしようもないような仕様な感じもするし、これはちょっと難しいんじゃないかな。まあそりゃね、フレーム生成オンにすれば軽くなるけど、そりゃね、マウスの遅延であったりとかコントローラーの遅延っていうところが考えられるので、まあ実用性っていうところを考えると難しいよね。だからまああれなのかな、その強敵と戦う時以外は、こちらのフレーム生成をオンにして、で強敵と戦う時のみ、フレーム生成をですね、オフにするみたいな、そういった使い分けが必要になってくるかな。けどそれはそれでくっそめんどくさいからな、くっそめんどくさいので、だからそこまでしてさ、やらないといけないのって話になってくるからね。えちょっとこれどうするんだろうね。じゃあまあもう簡単な話、グラボをね買えと、ハイスペックなグラボを買って、それを代替手段として用いろと。まあそうすることで生成が必要なく、かつフレームレートも安定しますので、結局なんか解決策というか最適解というのはそこかと思うんですが、ただね、現実的に金額を考えた時にそれを買う意味っていう、そういったお話になってきますからね。まあグラボをね買い替えるっていうのもあんまりなんか現実的じゃないというか、あくまでその今使ってるグラボもそんなにみんな皆さんのやつ悪くはないと思ってて、他のゲームであれば当たり前のようにできるわけだからさ、モンスターハンターのためだけに買い替えかみたいな感じですからね。まあ諦めるしかないのかな、ここについては。どうなんすかね、なんかここってめっちゃ難しいよねどうなんすかね。あと PC への負担もさ気になってくるから、そう考えるとフレーム生成オンでもいい感じもするんだけど、これむずいよな。なんか究極の選択みたいな、フレーム生成オンにするとフレームレートが安定する、 60fps から 120fps の間がね、常時出るような状況になってくれるんですが、オフにすると今度は FPS がね、だいたい40前後ぐらいで、戦闘中はね下手すると30ぐらいまで落ちてしまうみたいな状況なので、まあこれもこれで問題ですからね。まあこれ本当に難しいよな。ただ個人的には戦闘で不利になるぐらいだったらさ、フレーム生成オフでいいんじゃないかな。ちなみに、FPS は低ければ低いほど一応そのハンター側、ユーザー側にとって有利でもあるので、 FPS が高ければね、逆に戦闘面で不利になることもありますので、まあ、それを考えると別にフレームレートが落ちたところでそんなデメリットはないんですけどね。まあゲームの臨場感であったりとか、ヌメヌメ動かないので、なんかなーって感じるところはありますけど、どうなんでしょうかね。まあそんなところで、今ですね、こちらの件が今話題となっておりますが、かなり深刻な問題かなとは思いますね。あとはね、PS5 Pro か。これがどうなるかっていうところでしょうか。なんかもしかするとこれ白羽の矢で PS5 Pro が最もね環境として良いんじゃないかっていう話になる可能性すらあるからな、この状況を見てるとね。ただ思ってるよりね、ちょっとこのフレーム生成オンにすると入力遅延がね、目に見えてね、肌感でもわかるぐらい、なんだろう、ユーザーにとって不利益になってしまいますので、ちょっとカプコンには頑張っていただきたいんですが、ここの修正とか遅延のね低減っていうところはやっぱ難しいのかね。まあこれからね、発売までにね、最適化をさらに進めていくと、そのような発言がカプコンからもあった通り、 PS5 Pro へのね最適化もこれからね検討されていくそうなので、まあ一旦はそれ待ちですが、ちょっとこれはね、何のプラットフォームで結局やればいいのかとか、そこがねちょっと判断するのが難しくねなってきたなと思いました。まあ、PC 版のモンスターハンターワイルズ決して悪くはないんですけどね、フレーム生成のところがちょっと気になるよな。まあそんな感じです。であと皆さんのパソコン大丈夫ですか。これね、グラボのスペックにもよりますけど、一瞬でねこれ低スペックだったら GPU が 100% いってしまって、なんかカクつきであったりとか、なんかキャラの顔がおかしくなったりとか、いろいろな不具合が発生しますので、やっぱ中途半端なスペックであったりとか、
低スペックの PC を使っている方はかなり厳しいことがこの度分かりましたから、もしね今回ベータテストやってみて、ああこれはちょっと難しいなって思った方はね、残念ながら買い替えであったりとか、まあないしは PS5 Pro をね購入するであったりとか、まあ、PS5 でも全然いいんですが、まあそちらの方にシフトするしかないんじゃないかなと思いましたね。はい。まあそういったところで今回フレーム生成の件がね話題となっておりましたので取り上げさせていただきましたが、皆さんこの件についてどう思いますか？ぜひコメント欄で教えてください。よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。じゃあのー。